から新しい一週間がスタートします。今日もギロックの秋のスケッチを引いてみます。シャープが多くても少し考えることで弾けるようになります。秋のスケッチ。いろんな調整の曲を弾くことで応用力もついてきます。シャープが2個で2長調、平行調でロタン調という風になります。フラットが2つで変路調調、平行調でトタン調、このように平行調と同種調を理解して弾くというのもとても大切なことです。波長調と異端調は平行調になります。同種調とはシャープが3つつく長調と短調のことを指します。バイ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 。明日もお稽古ですが、良い子の皆さん、先生とのお約束を守って、また楽しいお話を聞かせてくださいね。